い、こんにちは、大島です。今日はネットビジネスの間違いということについてお話ししていきたいと思います。結構ですね、このネットビジネスって何ですかとか、あとはネットビジネスってどういうことなんですかっていうのを結構聞かれることが最近多いです。で、まずネットビジネスってなんか難しいことやるとか、なんか難しいなんかクリエイティブなことをするとか、あとはすごく複雑なことをするんじゃないかって思ってる人がすごく多いんですけども、そもそもビジネスっていうのは何ぞやというところですね。ビジネスって何っていうところから説明していかないといけないことが非常に多いです。ビジネスとは商品をお客様商品をお客様に売るということです。本当にこれだけです。本当に商品をお客様に提供する、まあ売るっていう言い方がおかしいんですけども、商品をお客様に提供するっていうことです。商品をお客様に提供します。ただこれを、ね、インターネットを使ってテクニカルにやってるっていう、ただそれだけの話です。じゃあこれを解説していきましょう。例えば商品、これがですね、飲食店、だったとします。例えばラーメン屋さん、ラーメン屋さんだったらラーメンをお客様に届けますよね。まあ、ここは点々でいいか。ラーメンをお客様に届けます。美容院であれば髪を切る人を探して髪を切る。次、そしたらどうしようかな。飛行機、挑戦的な感じですけども、飛行機はお客様を探して、まあ宣伝してですね、飛行機に乗せて海外旅行に行く、海外旅行だったり国内旅行に行かせて、そこのお金をもらうっていうのが商売ビジネスっていうことです。ではここで一番難しいのっていうのがここなんですね。集客、お客様を見つけてくるのが一番大変だということです。これさえできればもうぶっちゃけ何でも OK みたいなところありますね。単純にラーメンが1杯売れて100円の利益で、お客さんが100人来たら、1万円ですね。1万円儲かる。美容院、4000円のカットです。利益が1000円、10人呼んだら、1日10人呼んだら1万円の利益。まあただそれだけの話です。でまあここが大きさとか、店舗の大きさとか、従業員の量とかで、まあ、できる範囲は決まってくるんですけども、こっちが無限にできれば無限に儲かるっていうことですね。こっちが無限にできれば無限に儲かります。単純にただこっちの、例えばこれラーメン屋さんであれば
お店に入る数が、20席しかないと。お店が20席しかありません。で、まあ、回転とか回転しないとか関係なく、集客が20人いたら、確かに2万円、さっきの計算で100円利益を儲かるとしたら、2万円儲かりますね。でも1日20人しか入らないお店だとしたら、2万円で終わります。でもこの店にとっては、2万円1日、満席になったので、OK です。素晴らしい。ということになります。では、なぜアフィリエイトとかインターネットビジネスっていうものが儲かるのかというか稼げるのかっていうのが、集客が無限になって商品も無限になるからです。まあすごく単純な話ですね。まあ、もうちょっと複雑な話もあるんですけども、商品も集客も無限になるんですね。まあ、アフィリエイトっていうのを一回抜かしますと、商品が無限にあって集客が無限にあったら、じゃあ最強じゃないですか。いくら集客したっていくら商品があるってなったら、もう店舗ビジネスとかって比にならないですよね。本当にこれは店員があってキャパがあって、で集客をいっぱいするか予約が取れなかったりとかしちゃうわけですから。でも商品が無限にあって集客も無限だったら、もういくら売ったら、売れたら売れた分だけもう全部利益になるわけです。なのでこの商品自体が、まあ例えば情報商材ですね、本題のネットビジネスの一番のうまみですね。無限にコピー可能、コピー可能商品かける無限証券漢字が剣っていう意味ですけど、無限証券の集客、イコール無限の売り上げなわけですね。だからすごいってことです。これです、ネットビジネスの、なんでネットビジネスが儲かるかっていう。本来は店舗であればお客さんが決まっていて、入る数が決まっている、1日にさばける数は絶対に決まってるわけです。飛行機であれば100人、1日に100人乗せたら、往復でね、往復1日何回かすると思いますけども、まあ、せいぜい100人が限界だとしますね。それで200人集客しちゃっても1日に儲かる金額は100人分でしかないわけです。まあもちろん、じゃあね、毎回200人来るんだったら、じゃあ飛行機を2機にしようかとかっていうふうになれば、またこの規模がどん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 大きくなっていって、まあ会社の規模がどんどん大きくなっていって、会社を大きくして、で、従業員も大きくしてっていって、まあ要は飛行機自体を増やせばいい。飛行機自体増やすこともネットビジネスの情報商材とかであれば、デジタル商品であればこれのコピーを無限にできるわけです。集客も無限にできると。なので無限の売り上げになると。だから儲かるんです。だからなんか、テクニカルとか頭がいいからとか、まあ、もちろんね、ライティングスキルとかマーケティングスキルとかありますけども、
こういうことを理解してないとネットビジネスするとかしないとかじゃなくて、ビジネスを理解しないといけないっていうことです。なのでこれをだからすごいんだっていうのを理解して取り組んでいただきたいなと思います。わかりましたでしょうか。で、また次回ですね、このコピーの商品で無限証券で無限に集客して無限に商品が作れて、だから無限の売り上げになるよというのが、今回分かったと思います。で、あとはこれがですね、情報商材だった場合、デジタル商品です、情報商材じゃなくてもデジタル商品だからっていう部分で、話しましたけども、じゃあアフィリエイトって何なんですかという部分について、今回は、次回はですね、これをもとにじゃあアフィリエイトって何ですかということについてお話ししたいと思います。はい、それでは、今回は以上です。ありがとうございました。